どうも、hamaです。今日はですね、もう梅雨入りしたということで、ちょっと雨続きなので、なかなかキャンプに行けないんですが、間1日だけ天気が回復しそうな日がありましたので、デイキャンプの方に行ってみたいと思います。で、いつもは、料理をねあんまりもう簡単に済ませてて、なかなかお米を炊いたりとかしたことがなかったので、飯盒を持参しまして、初めてお米を炊いてみて、次の長野のキャンプの、ちょっと練習ができればなと思い、前日に、YouTube で飯盒でのお米の炊き方、予習して、現地まで向かいたいと思います。結果から言いまして、練習が必要だなと思いました。長野までにはちょっとねコツをつかめるように頑張っていきたいと思います。それでは現地までいつものように安全運転で向かいます。よろしくお願いします。
じゃあ早速やっていきたいと思います。まず手順1、お米にね水を吸わせるとこからやっていきたいと思います。家から持参した無洗米で、お水に浸して、30分ほど置いていきたいと思います。手探りですがうまくいけることを願っているところです。この時ね水の分量を間違えて、後から使う水が足りなくなったことを、覚えております。で、ちょっとね30分ぼーっとするのももったいないので、お水を浸水させている間に、他の食事を済ませたいと思います。この日はねお肉とか、きのこお野菜とか、前回購入したディープスチールのフライパンで美味しくいただくことができました。これねこのフライパン本当おすすめなんで皆さんぜひ真似してください。めちゃくちゃ使いやすいです。
はい、というわけで無事に完成ということで、蓋を開けてみたんですが、硬いです。結果から言うと失敗です。ただ、理由が分かってまして、手順1で水を吸わせた後に、もちろんお米が水を吸うので炊飯用の水が減ってしまうんですが、そこで水を足すのをちょっと忘れてしまい、ちょっと硬く仕上がったんですが、硬めのお米が好きなので、これはこれでよしとしましょう。カレー自体はすごい美味しく、いただくことができました。ただ次は、水の量を、ちょっと気をつけながらやれば間違いなく成功すると思います。おじさんの咀嚼シーンばかりで、申し訳ないですが、皆さんもぜひ挑戦してみてください。で、食事が終わりましたらちょっと一息ついてのんびり時間を過ごしたいと思います。はい、というわけで、まだまだ練習が必要ですね。次はもう長野があと数週間後に迫っております。今のところ天気予報は晴れでございます。今から楽しみで仕方ありません。ぜひ皆さん参加してください。初めてねお会いできる方がいろいろいるみたいで DM いただいたりしてすごい楽しみにしております。それではまたよろしくお願いします。